ゆまちゃんとみんなゲーム一回やってみましょうか。はい。はいはいはい。そうね、ここがちょっと難しい。だから、ここの練習の仕方は。3、2、1。 TKO Dance Channel。 こんにちは、スタジオフェス宮田武雄です。アシスタントの桜井里央奈です。このチャンネルでは、ダンスに関する様々な知識を解説したり実践したりしていきます。皆様、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあ里央奈ちゃん、今回はウェーブやってみましょう。ウェーブ、ウェーブね、はい、ウェーブはまあ、もともとポップの人たちがやる動きだけど、まあ、ヒップホップとかでも今も必須だね、うん、必須のムーブです、はい、ジャズとかでもウェーブとか入ってるもんね、うんうん、なんでまあ、体のウェーブもあるし、手のウェーブもあるけど、はい、まずは手からね、手から、はい、行ってみましょうか。はい、はい、じゃあちょっとリオナちゃん、得意なウェーブ一回やってみましょうか。はい、どんな感じですか。はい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 、はい、あ、でも多分普通の人より大丈夫ですか、うん、普通の人はもうちょっと下手くそだと思ったやったことない人はちょっとできるね。はい、ちょっとやったことあるの。やったことあるのかな、なんか昔に昔ね。じゃあ行きましょう、はい、ゆっくり行きましょう、はい、手を伸ばして手首からですね。で、一番大事なポイントは、はい、一箇所ずつ動かします、はい、うん、で他のところを動かさないでくるっていうのが大事ですね、はい、じゃあまず右手から、右手の手首から1ですね、1で次は、今度は肘が上がります。これ、ここが上がってるっていう、なんていうか、ここ平らじゃなくて出っ張ってるっていうことを考えてくださいね。で、次は肘が出ます、肘が出っ張る。ここが一番難しい、この形が、ここだね。で、この時によくなるのは、これが上がっちゃうと、だからちょっとなんていうの、外側に肘が後ろ側に行くみたいな、そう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 、うん、そう、ここが一番難しいから、ここを練習すれば大体できますね。とはい、次は肩ですね、はい、これも下ろしですね、はい、で今度こっちの肩が上がって、でさっきの肘になります。そうそう、ここが一番難しい、そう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 、で肘が下りて、今度は手首で伸ばす、はい、あ、こういう感じです、はい、うん、肘、あ、いいね、肩、肩、肘、手首、伸ばす、こっち帰ってみて、手首、肘、こうやってしまう、ここ上がってしまう、肘だけ行くの、で、肩、肩、肩、肘、手首、そうですね、うん、さっき俺が言ったのは2箇所同時に動かしちゃいけないってよくあるの、ここね、そうですね、そう、こうなっちゃうのか、なっちゃいます、うん、これならないで、ここだけ、そうそうそう、肩、肩、肘、手首、伸ばす、はい、うん、いいですね、はい、じゃあ行って帰っていきますか、はい、行ってから、はい、1、2、3、4、5、6、7、はい、1、2、3、4、5、6、7、結構上手いですよ。本当ですか、やったそうね、なんか最初はこうやって、なんていうか、こういう感じで、こういう感じですよね、こういう感じでね、うん、ね、で、そのうちほら、いろんな形で練習するから、はい、そうね、ここはちょっと難しい、だからここの練習の仕方は、これ繰り返しですね。こっからこう、戻して、肘、戻して、肘、うん。これを何回も練習するのと、あと逆のパターンね。肩から、肘、肩、肘、肩、うん、これを何回も練習すると、うん、それ以外のところは簡単じゃん。これは多分大丈夫でしょう、うん。ここも、ここだけ難しいけど、上げるのも簡単だって、はい、ただ戻 す,、うん、戻すのもこの形がとにかく難しいから、はい、だから5回するのはこれ真横じゃなくてちょっとこう、うん、後ろにやるとやりやすいと思うんですね、はい、うん、これ横にちょっと無理が生じないこれ、うん、無理ですね、無理だよね、自然にやるとこうちょっと肘が後ろにっていうところポイントですね、はい、そうですね、はい、
そうですね。はいはいはい。じゃあ次は細かくしていきます。はい、ウェーブは最初はこうやってでかくするけど、まあこれでも見方的にはいいんですけど、だんだんこうやって細かくしていくのこうって、うんうん、本当に流れるようにこうしていくわけじゃん。だんだん、うん、じゃあこの細かくするための最初のポイントはこう手です。こうです。はい。こうですね。今まで1でやったのを3段階やりますね。うん。はい。1、2、3です。はい。うまいね。いけるね。指でしょ、これ。これ。第二関節。第二関節。で、第三関節ね。で、手。で、あと足ですね。ここはね、やっぱ関節1個しかないから、ワンムーブしかできないんだよね。うん。で、こっちもね、なんか、こっちから来てた、こっから、第三関節、第二関節、伸ばす。そう。手首、肘。肩、肘、手首、3、2、1、そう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 。じゃあ、だからこれをだんだん早くできるようにしていって、あともう一つは、なんか振り幅をちっちゃくしていくの、今度は。うん、今ってほら、こう、すごいでかいじゃん。これを、例えばこんぐらいのゾーンに収める。あー、うん、そこもね、うん、そうそうそう。そうするとより滑らかにできます。はいはいはい。ポン、いいじゃん。ちょっと流してくる。はい。こう今こうやって一個ずつ止めてるけど、止めないでこうやって今までの流れを。はい。おうまいね。ポン、こっちは結構。感じが多分ここがこうなっちゃってるから、多分ここへの受け渡しができたら多分だいぶ完璧だと思う。うん、でも結構うまいよね。ああ、うん、えっそうこれ慣れてきたら今度はそれをほらいろんな方向にやる、うん、今こうやってたでしょ、はい、こうじゃなくていいからこうとか、そう、こうしてこうするとかさ、こうやってみようか。はい、こう縦から来て、理屈は一緒だよね。縦に出る、また縦から来て縦に出る、うん、いける。めんちゃん結構うまいねこれ。おはい、あとはまあこういう、例えばこういう入れ方するとかね、まあ、何でもあるやつもね、うん、こう入るとか、うん、あとこれがね、この手でカンドウェーブだけやるってことはあんまないから、うん、一回さ、はい、ここに入れてみようか、アイソレーションみたいな感じ、まあ、これも簡単に最初上に来て肩まで来たら前に出して、で横、後ろ、横、前、肩、うん、これ一周させるってことね。で前、左、後ろ、右、前、左肩、うん、ああはいはい、さすがだね。これ、あれだよね、アイソレーションとかできたわけですよね、はい、難しくないよね。こっちから向く、左から行って前、右、後ろ、左、前、肩、はい、うん、ちょっとやってみてください。はい、よかった。はい、一点だけね、はい、これも結構初心者の人がやりがちなんだけど、今もジョンちゃんがやってるのはこうしてこうしてしまう。ですね、そう、これだから前も言ったけど基本的には1箇所しか動いてないからここしか動いちゃいけないんだけど、この時にこうしてしまうともう見えなくなっちゃう。なるほど、そう、まあ上手い人がやったら見えるんだけど、うん、
ままですね。そう、そのままして、あと多分俺的には多分だけど、これさ最後さこうしようとするのに無理があるんだよね。多分だけどこうちょっと上げとくとなんか自然に見えると僕は思ってます。そうそうそう、こっちの確かになんかこれだとちょっとおかしいでしょ。最後こっちの方が多分いいんだよね。そうそうそう、うん、自然だよね、はい、して次向きやすいじゃない、はい、もうだいぶ次は上手い人みたいな。いい感じ。いい感じですね、はい、なんかこう例えばこういうのとかね、うん、急に分からなくなりました。これだから上を手だけで完結させる、うん、まずはね、うん、波みたいな感じでね、そうこれをちょっとずらしていく。出せるとちょっとなんかあの泡を取る。確かに。なっちゃう。土壌スピーカーね。ありますよね。なってしまいそうだよね。気をつけないとね。慣れてきたらいろんなあの流れがあると思うんだよね。こう腕だけをこうやっていくとかね。うん。腕と胸が入るともうだいぶ変わるよね。うん。まあでも理屈は全部基本的に一緒だから、一箇所だけ動かして他の場所を動かさない。そこですね、うん、難しい。そうですね、だから皆さんここを、はい、ここをとにかく重点的にここ、うん、肩から肘と肘から、うん、この2箇所とにかくこう肘がポイントなんで、はい、ここをうんと練習するといい感じになると思います。はい、はい、どうですかメイクやってみて。なんか、うん、この手首がちょっとよく分かってなくて、この手のあ3つ、はい、このチョンチョンチョン、これを今教えてもらったら意外にいけそうな気がする、うん、あとここで、そうだね、ここが動いちゃうので、うん、気をつければ、そうですね、はい、まあ、これ基本的な動きなので覚えてぜひヒップホップの人とかもね、はい、聞かせてほしいんですけど、前リオナちゃんポッピンタコっていう人の話したの覚えてる？覚えてないね。タコのウェーブが天才的だって話をしたんだけど、はい、こうウェーブ入れる時に手がこっち向きになってからこう入ってるって話したの覚えてない覚えてないね。だいぶ昔だから、撮り始めた頃、その方亡くなってん、ちょっと前に結構上の方だった。いやいや、年齢はね、そこまででもないね。まあ、俺よりちょっと上かな、でもまあ、そんな本で全然なんだけど亡くなられてしまって、すごい残念なんですけど、だその人とかはもう、だからさっき言ったみたいなこういう話じゃなくて、もっとすごい、だからこう来てから、こう来るみたいな、すごい、もうそれはでもめちゃめちゃ滑らかな。でもまだ多分上がウェーブっていうのはいろんな深みがあるんで、ぜひ皆さんもチャレンジしてみてください。はい、ということでウェーブでした。皆様ご視聴ありがとうございました。関連情報や続きの動画については下のコメント欄にリンクが貼ってあります。皆様ぜひチェックしてください。またダンスに関する質問も受け付けております。気軽にお寄せください。チャンネル登録よろしくお願いします。